太郎さんじゃない、はい、孝太郎さんの友達です。孝太郎、いや間違えてませんかね、なんか、はい、あ、なんかずっと連絡取れなくって、はい、私も困ってるんですよ。はい、孝太郎さんに呼ばれてここに来たんですけど、今何が起きているのかわからない状況、お互いがお互いを疑い、この先どうなってしまうのか。女性の口車に乗せられ、言われるがまま来たー。そうなんですか。なんかもう全然連絡つかへんし、はい、喋り相手してくれくれまし、なおですね、ここがほんまにそこなのかちょっと、あ、ぜひぜひ、けど合ってると思いますよ。ちょっと充電させてもらいます。あ、全然いいですよ。私なんかマッサージやってて、はい、よかったら練習台になってくれませんか。逆にですか。ぜひやってもいいですか。お願いします。やった、めっちゃ嬉しい。でも、あの、孝太郎さん来てからいろいろ決めましょう、いろいろ喋りましょう、はい、仲良くなりたくて。私ちょっと荷物こっちに置いてもいいですか。嬉しそうなお顔をして、頭の中にはひまわり畑、この後どんな展開が待ち受けるか。痛い、大丈夫、いい感じ、いい感じです。嬉しい。なんかこうやって練習台に乗ってくれる人全然いてなくって。何ですか。で、なんかお客さんからもめっちゃクレーム、はい、なんか来そうで怖くって、だからめっちゃオカピーさんと仲良くなりたいです。いや、僕はあのマッサージしてもらいたい派なんですよ。そうなんですか。え、じゃあもうぜひ練習台になってくださいよ。はい、え、嬉しい。僕でよければ。え、やった。狙ったオタクは必ず落とす。鼠径部のリンパを流すマッサージとかもあって、はい、男性しかできないんで、はい、やってみてもいいですか。違う違う、いや即答かーい。ズボン脱いだ方がね、多分ね、わかるんですけど、脱ぎます。毎日恥ずかしい。え、けど絶対その方がね、わかるんですよ。ここから女性の本領発揮。全然、最近ちょっと抜けてないんで。あ、本当？ちょっとやばいかもしれないですけど。やばい？その辺大丈夫ですか？孝太郎が来たら、何してんねんって。そう思うなら脱ぐな。え、けど、ここまで連絡したら、ね、ドタキャンされたら、この、なんかドタキャンの気がするんですけど。ドタキャンされた場合、ここの代金、ちょっと、払わない。でも払ってるんちゃいます。払ってるんですかね。払ってるから多分入れてると思いますよ。払ってるんですかね、ちょっとわかんないです。ちょっとめっちゃ、だってして、とてもだってするんですよ。お子様したりそんな、うわ。え、乳首好き。乳首はもう大好物。あ、本当？え、ちょっと無理ですか。え、本当？上脱ぐ？上もちょっと聞いてるんですよ。あ、何枚も聞いてるの。カーマもマジで。大丈夫やっぱ、これマジで。何が？怒られへんかな。そう思うなら脱ぐな。あ、でも僕は乳首の方がいいです。あ、そうなんや。本当ですか？え、じゃあもう LINE 交換してもいいですか？うん、大丈夫です。え、しましょう、LINE 交換。あ、え、しましょう。どういうこと。あ、何したお前、何したお前、どうしたの。いや、なんかこの人が、ええ、何した、え、何、え、ちょっと待って、オカピーやんな。うん、いや、どうしたどうした。いや、なんか急にこの人が
なんかギューとかしてきて。ハグ？そうそうそう。どういう状況なの？めっちゃ怖かった。え？ほんま？いや、違う違う。え、どういうこと？え？いや、なんで？なんでや、なんで？おかしいやん。え、向こうサイヤ人やし。ちゃんとサイヤ人になってるしさ。向こうマッサージやってて。あ、やっとるよ。新人で。うん、この子と俺付き合ってるかな？え？うん、それ知ってるよ。で、練習台になってくれませんかって言ったの？そうだね。今にさっき俺が言ったことはあったことに、え、そのマッサージしてるからやらしてみたいな、うん、マッサージの、まあ、練習台とか踏ましてみたいな、うん、息子のサヤ人も分かったしよ。あの、あれやな、損害賠償やな。そうね、練習台さしてって言ってやってもらったよ、うん、で、どうやったの？いや、お前な払ってるじゃん。払ってないって。裸で喋ってるお前がアホらしいね。服も着んだ。いや、な、おかしいやろ、どっかの間いつ着るんだな、みたいな。そう、まず普通にあそこ触って。お前な、いやいや、俺触ってない、触ってない、マジで。お前最低やな。え、俺なんでそんなんすんの？ここ触ってええのは世の中に一人しかおらへん、誰やねん。あそこ触ったやろ。え、監督せやろ、うん、俺しか触ったらあかんねん、うんうん、俺以外触ったらどうなると思う？監督ドッキリ大成功。はい、女の子にとって楽しいか。仲良くしましょうね。トラウマがもう、なんでトラウマやもう。え、けど本当にマッサージはしてるんですよ。あの、またお店欲しいもん。今度は金払っていくわ。